基板を設計する際には基板に取り付けられるネジのサイズを考慮して余裕を持ってパターンの幅を決定する必要があります。ネジサイズを考慮していない場合、このようにネジでパターンが短絡してしまい、最終的にカッターナイフでパターンを削って絶縁を確保しなければならなくなります。この基板の写真を見ると、この部分以外にもたくさん怪しい部分があります。基板を設計する際には取り付ける部品のサイズを考慮して設計するようにしましょう。学生の試作回路を見ると、たまにこのようにたくさんのキノコが生えたようにセラミックコンデンサが山のように後付けされていることがあります。これはサージ対策や平滑コンデンサの能力を強化するためだと思われますが、ここまでたくさんのコンデンサが後付けされているのを見ると、おそらく功をそうしていないと思われます。このように基板にコンデンサを後付けして対症療法的に問題を解決することも大切ですが、根本的な問題を解消するために新しく基板を試作して回路を作り直した方が早い場合も多々あります。初号機の回路では山のようにコンデンサが接続されている状態でしたが、パターンを改善した2号機では毒キノコを一掃することができています。実験では試行錯誤をして対症療法を行うことも重要ですが、経験を積むためにもスピード重視で基板を再設計再製作する方が早い場合もよくあります。学生の試作回路ではこのようにセラミックコンデンサを積み重ねたようなものをたまに見かけます。おそらくはセラミックコンデンサの容量が足りていなかったので、このように後付けしているのだと思われます。コンデンサの平滑能力が足りないということはよくあることなので、基板を設計する際にはあらかじめある程度コンデンサを後付けすることを想定して余裕を持ったパターンを設計すれば、このようなコンデンサの縦積みは回避することができると思います。さっきの写真と同じような状況ですが、こちらもセラミックコンデンサが2階建てで縦積みされています。このようなコンデンサの縦積みはあまり推奨されません。この部分を見ても分かるように、ハンダ付けをする際、表面張力によって2階部分が崩れてしまっています。このように崩れてしまうと接触不良を起こしてしまいます。この基板全体を見ると、わざわざ2階建てにしなくても十分に土地は余っています。土地が余っている限りはセラミックコンデンサは2階建てにするのではなく平屋建てが一番です。こちらも学生の試作回路でよくあるパターンです。こちらが基板で、表面と裏面の両方に大型の挿入実装部品が取り付けられています。このように両面に大型部品を実装してしまうと、空隙部分が大きくなり回路全体の体積が大きくなってしまいます。研究室での実験用回路としては別にこれでも問題はありませんが、なるべく大型の挿入実装部品は片面にまとめるようにしましょう。そもそも回路を設計する際には、2次元ではなく3次元的なイメージを持って基板を設計するようにしましょう。これはフラックスの除去を怠った試作回路です。目視でも基板表面がベタベタであることがわかります。電気的には問題はないかもしれませんが、実験時にテスターやプローブなどで基板の表面に当たると、このような残留フラックスによって接触不良を起こし、正しく測定できない場合がよくあります。面倒かもしれませんが、基板の試作後もしくは基板を修理した後は、このようなフラックスは適切に除去するようにしましょう。これはある基板において裏側に挿入タイプの MOSFET が実装されている基板です。こちらの部分ですけれども、リードのハンダを除去して MOSFET を外した状態で実験中だったそうですが、これは絶対にやめておきましょう。 MOSFET と基板を絶縁したつもりで実験を行っているのですが、これはたまたま奇跡的に絶縁されているだけであって、実際には MOSFET と基板が薄皮1枚でつながっているような場合がよくあります。何かの拍子に基板とピンが接続され、それによって回路が破壊されてしまうということがよくあります。このように中途半端に横着するのはトラブルの元です。このような横着は絶対にやめましょう。これは電気二重層キャパシタ用のある実験系です。これらの写真からも明らかのように鬼のようなケーブルになっています。このようなケーブルの状態になった時点で、この実験系について疑問を持たなければいけません。何らかの方法で実験系をもっと簡素にする必要があります。さらにこれだけのたくさんのケーブルを使う実験系ともなれば、ものすごく実験準備に時間がかかります。D サブコネクタなどを使って配線を簡素化することも重要な実験のスキルです。パワーエレクトロニクスの実験では、複数の基板をケーブルで接続して実験する場合がよくあります。しかしその場合、ケーブルはインダクタとして見なさないと痛い目を見ます。
パワーエレクトロニクスでは高周波で電流が大きく変化するようなループがありますが、そのようなループがインダクタンスを持っているとサージやスパイクを発生させ回路が破壊されることがよくあります。案の定この実験系では問題が起こってスイッチが燃えたらしいです。一般的にケーブルは 1mm あたり1ナノヘンリー程度のインダクタンスを持っていると言われます。このように基板同士をケーブルで接続する際にはケーブルはインダクタであるということを忘れずに実験を行うようにしましょう。これは学生が実験で使っていた D サブコネクターです。ケーブルと D サブコネクターの接続部分が明らかにイモハンダになっています。もともとイモハンダであった部分に加えてこの D サブコネクターを抜き差しする際にケーブル部分を持って抜き差しするのでこのハンダの部分に応力がかかり接触不良を起こしていました。このようなトラブルによって学生は1時間ほど時間を失ってしまいました。このようなコネクタを自作する際には適切にハンダするのは当然のこと、 D サブコネクタカバーやストレスリリーフなどを使ってケーブルを抜き差しする際にもこういったハンダの部分に力が加わらないように工夫をしましょう。左側の写真はある学部の4年生が実験をしていた時の写真です。ファンクションジェネレーターにオシロスコープ用の受動プローブがなぜか接続されていました。どうしてこんなことになっているのか聞いたところ、オシロスコープとファンクションジェネレーターの外見が似ているのでこの装置のことをオシロスコープだと思い込んでしまったそうです。メーカーは製品のカラーデザインを大体は統一しており、ファンクションジェネレーターやオシロスコープなど製品の機能としては全く異なるものであっても外見が似ているということがよくあります。なので実験で機器を使用する際には外見だけで判断せず、しっかりとその機器の中身が何であるかを確認してから実験を行うようにしましょう。こちらも同様の例です。左側の2つの装置は電子負荷、右側は電源です。電源と電子負荷、機能としては真逆のものですけれども、デザイン的にはよく似ています。電子負荷と電源は車でいうとアクセルとブレーキくらい大きな差があります。装置の外観だけで判断せず、その機器が何であるかを確認した上で実験を行うようにしてください。こちらは共振周波数が 400kHz 超の共振型のコンバーターです。平滑コンデンサとしてアルミ電解コンデンサが用いられています。しかし一般的にアルミ電解コンデンサは高周波の特性が良好ではなく、高い周波数領域では抵抗として振る舞います。例えばこちらのグラフは横軸を周波数、縦軸をインピーダンスとした際におけるコンデンサの特性です。 400kHz のところではこの180μF のアルミ電解コンデンサのインピーダンス特性はフラットであり、アルミ電解コンデンサはおおよそ抵抗として振る舞っていることがわかります。なので 400kHz という周波数に対してこれらのコンデンサは全く無力で単に抵抗として振る舞います。このような 400kHz の周波数に対して平滑を行いたい場合は、こちらのインピーダンスの特性から判断するとこういったセラミックコンデンサを用いる必要があります。こちらも先ほどと類似の内容です。 150kHz で動作する共振型コンバーターの入出力の平滑コンデンサをアルミ電解コンデンサからセラミックコンデンサに置き換えた場合の効率測定の結果です。平滑コンデンサとしてアルミ電解コンデンサを用いた場合、効率は 85% 程度でしたが、セラミックコンデンサに置き換えることで効率が5ポイントほど向上しています。アルミ電解コンデンサは ESR が高く周波数特性が悪いので効率がこのように低くなってしまいます。それに対してセラミックコンデンサは ESR が低く高周波の特性は良好です。平滑コンデンサにはアルミ電解コンデンサと盲目的に選んでしまうことがよくありますが、回路の動作周波数やリプル、そしてコンデンサの ESR を考慮して部品選定を行うようにしましょう。